司会進行は令和専攻塾塾と山岡和之です。今日のアシスタントは美容皮膚科ジョイの野口夏美さんです。よろしくお願いします。そして千葉科学大学客員教授、はい、元陸将中部方面総監休み時間の将軍こと山下博隆さんです。よろしくお願いします。はい、自民党前衆議院議員永尾隆さんです。よろしくお願いします。はい、それでは早速いってみましょう。はい、今日の最初の特集なんですか。特集、はい、特集1です。 G7 バブルを一瞬で溶かした岸田政権の行方ということで、官邸病にかかった岸田政権というタイトルがついておりますが、はい、どうぞ、はい、紹介いたしますね。はい、田崎史郎氏、岸田総理サイドはいわゆる官邸病にかかっている長男の秘書官更迭問題で、デイリー5月30日の記事です。でこれは、羽鳥アナは自民党と総理側でなぜそんなに温度差があるのかと質問。田崎氏はいわゆる官邸病にかかっていると思うと切り出し、ものすごく忙しい、日々の仕事をこなしている、世の中がどう見ているか、世間がどう見ているか、疎くなっているともコメント。そういう時はできるだけ一般の方や他の議員の話を聞いた方がいいとの考えも述べていた。この子でいわゆる官邸病って言い方するってことは、官邸病という病気があると、はい、そういう意味に読めますね。はい、中尾先生はこれ官邸病というふうにこう言われる病気があるんですね。こういう言い方するってことはいわゆるですから、まあ、田崎先生ね、はい、経験が長くおありなんで、うん、まあ、雰囲気は分かりますけどね。だけど雰囲気と言いますか、ね、今回のは僕は官邸病じゃないと思うんですけどね。はい、官邸病っていうのは本当に今読んでいただいた通りのことであって、はい、一連のことっていうのは単にその仕事を軽々しく見てるっていうか、そうですよね、自分がどういう重要なね仕事を任されてるのか、周りがどう自分に期待してくれてるのかっていうことが分かってないんで、それは官邸病じゃないんで、官邸病ではないんじゃないかな。まあ、田崎さんのね、好意的な、まあ、一つのよいしょですかね。わかんない、なんか用語に聞こえますね。だってすごく忙しいとか日々の仕事をこなしているとか、だから世の中がだんだん見えなくなって、どう見られてるか分からなくなるとかっていうのは全然関係ないで、ダメなものはダメなだけですよね。そうそうそう、これその個人の話ですよね。もともと総理秘書官っていうのは、はい、前省庁から出てるわけではなくて、外務と財務、それから警察、経産、防衛省っていう限られた人たちから出てて、昔は課長級で指定職ではなかったんですけど、今はもうほとんど指定職の方がついてて、局次長クラスですかね、最優秀のバリバリの方が入ってて、出身の官庁もしくは幅広く持ってますから、分断された分野について、統制していくわけですよね。総理の考えはこうだとか、総理はこれをやらないといけないと、あとは対外的な担当署名やらないといけないんで、相当レベルが高い人が入ってるわけですよ。うん、そこにですね長男を入れて、いや分からんでもないですよ、帝王学をですね勉強させようとするのも分かりますけど、まあ、ちょっと今回ずれちゃったっていうね、いや風鈴が鳴ったみたいな感じになりますけど、まあ、ちょっと失敗したってことですよね。周りの秘書官もどういう目で見てたかっていうのがちょっとそこが気になりましたけどね。まあね、でも帝王学といってもお土産を買えってもあるとか、で一般的に総理が連れてくる秘書官って言ったら小泉さんの時の飯島さんとかね、そう飯島さんとか、ああいう人が来るわけですよ、今井秘書官とかね。それが今回の32歳で何ですか、宴会やったり、まあ、お見合いに行ったりですよ、まあ、器ではないですよね。そういうことですよね。だからこの官邸病とはちょっと違うかもしれない、全然関係ないと僕も思いますね。それはね、個人の資質の問題であり、また常識であり、まあ、しかしこれこういうところにある意味その岸田さんのまあ人柄とかですね、まあ、その今資質って言葉出ましたけど、そういう意味ではなんか岸田さんの資質もちょっと見えるような気が僕はしたんですけど、公私混同してますよね。
そこはダメだと思います。やっぱ総理大臣の職責と総理大臣を支える秘書官の職責ですか。で、あの周りに与える影響とか考えたら普通はやらないですよね、うん、あ逆ですよ。普通は自分の子供が推薦してきたらあのダメだって言いますよ。そうですよ、ね、あ私もそうだったんですけどダメだって言って、はい、あの脅しますよ、うんうん、いやよっぽどあの誰もが認めるようなキャリアと、それでもダメですよ、うん、それでもやっぱり周りからは自分がやってるって思われますから、で彼のためには良くない。そう、文化人でね、あの他の番組でキャスターやられてる加藤清隆さんがね、はいはいはい、安倍総理当時がですね、あの官邸におられた時に、まあ、あの岸信夫さんが衆議院議員で、閣僚の、まあ、抜擢もない、あとはじゃあ秘書官とかね、総理補佐官とかいうことで、徴用したらいいんじゃないかっていう話を加藤清隆さんが安倍総理にしたらダメですっつって、なんでですかって言ったら兄弟だから、うん、もうそれで話終わりですよね、うんうん、確かにそうですね、兄弟だから、うん、だからダメ、もうそれ以上に理由はないと。で今回思うんですけど、まあ、そもそもあの採用すべきじゃないですね、うん、しかし不祥事がなんかみたいなこと言われる、で今回はちょっともう本当に国民の目にも呆れる状態じゃないですか。だからそれは出た時点でもうスパッと、もう言い訳なしで、もう言い訳しません、もう更迭ですとパーンとやった方がダメージコントロールとしてはまだ良かったんじゃないかと。でそれをなんか無理やり、いや厳重に注意してね、なんかあの真剣にあの努めてもらいますとかとかって言って、それからあの批判に抗しきれなくなってやっぱりクビって、これ最悪の危機管理なんじゃないかなと思うんですけど、これ今回のことでやっぱ何が一番問題かっていうのはちゃんとやっぱりあの分かってなきゃいけないことで、あの官邸に友人知人を公邸か、うん、招いて、うん、宴会をやるのは僕は問題ないと思ってるんです、あのちゃんと許可を得て入れるゾーンがそれぞれ決まっているんでね。で現実私も、お呼ばれいただいて、ワインだとか日本酒だとかいただいて、食事をあのご一緒したことはありますよ、それも数人で。だけど少なくともスニーカーだとかあんなトレーナーでは行かないし、あんな神聖なあの階段で横たわるなんていうこともしないし、で写真も撮りましたよ。だけれども撮った写真は外に出さないということが大前提で、でどこでどんなものが写ってるかっていうのは、これ官邸の内部構造、公邸の内部構造、これ国家機密ですから、うん、ここは写真を撮ってもいいよっていう場所はやっぱり決まってるわけで、うん、で僕は去年の12月のものが今ここで出てくるってことは絶対文春さんはネタを持って温めてタイミングを見計らってるんだと思うんですよ、うんうん、そうですね、だから多分ね他にもあるんだと思う、うん、で僕がとにかく絶対大問題だっていうのは、秘密で外に出てはいけないそういう写真が外に出たということ、うん、こういうあのセキュリティ上の問題がやはりあの官邸あるいは公邸、うん、でも公邸とはいえ旧官邸ですからね、僕はそちらの方がね秘書官として問題だっていうことでね、やっぱり更迭になったってことを僕らは そちらを重点に考えなきゃいけないなと思う、はい、またご本人は全くそういう意識なかったとことでしょう。だから本当は秘書官がダメですよって言わなきゃいけない。強制しなきゃいけない人間が自分でやらかしてると。私このテレビ見たんですけど、このテレビに間がはまってて、官邸の人間に聞いたら、あの彼が総理候補になることはなる 頃には誰も覚えてないって言ったんですよ。それを見てあの官邸病って言ってます。あ、そういうこと。そこにハマってんですよ。あの彼が総理大臣候補ぐらいになる頃には国民の皆さんは誰も覚えてませんよって。あ、覚えてるよ。それが官邸病だって田中さん言ってるんですよ。あ、そういうことなんですか、はいはい、そういうことなんですね。じゃあ1ヶ月に1回ぐらい必ずこの
ニュースやりますか永遠に永遠に32歳だから年のことも言ってましたよ。彼が今あのお父さん62であと10年ぐらいしたら政権こう渡してそれから永遠とやっていったらもうそれ30年ぐらい経っちゃうんで覚えてないんじゃないかっていうのを言いたかっただけですよね。あの役人はね、いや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 、そういうことだったのね。そういうことですね。あの世襲制の議員はいいのかっていう話ですよ、ずっと、ね、その時出てましたね、それが。いやしかしお粗末でしたね。まあ、これでまた支持率が下がったっていう話もありますよね。まあ、これで下がったのかな、どうなのかな、分かんないですけど、ね、いろいろありますよね。でもまあ、更迭して、まあ、一瞬多分忘れると思うんですよね、みんなね、一瞬。まあでも 9% G7 で上がってで 5% 下がって上がった分打ち消されたって自民党幹部とか出てましたよ、まあ、プラマイでもどうもプラスされたみたいなねはい、まあしかしまあでも非常に岸田さんらしいなと僕は思いました。やっぱりあの息子もだから監督できてないわけですから全然、管理できてないわけですから、まあ、それだもう知ってたかもしれないわけでしょ。忘年会やってたことは多分知ってたでしょ、あの岸田さんはね、多分してたと思いますよ。だって遠席に顔出したんでしょ。でしょ。あ、そう、遠席はいいんですよ。やっでもだその時点でその格好やめろとかこうしようとか絶対こういう時はそういう指導指示を、ね、指示指導一切しなかったってことですよ。でもしなくても、まあ、もちろんそうです。しなくても分かっていけ、皇帝のね奥の方の部屋なのか昔の官邸の部分の部屋なのかで違うと思うし、皇帝の方だったら本当にねそういう部屋があるので、あそこでまあねあのトレーナージーパンぐらいはいいとは思うけど、これでも親戚かなんか呼んでるんですよね、見たんですね。それがあの写真漏らしたかですよね。だから漏らす方はおかしいですよ、誰が漏らしてんだっていうんですよね、誰かは SNS に上げたりしてる、あれで人間関係が壊れてますよね、これでね、完全に、その辺の管理が全然できない。私も支援者だとか地元からね連れてって写真撮る、だけどここの写真は上げてもいいよと、でも他で写真は撮ってもいいけれど絶対外出さないでねと、これやっぱりあの絶対の絶対ルールですんでね、で写真撮っちゃいけないところは絶対撮らないでくださいっていう、それだって官房長官がね、総理が記者会見やるあの、ね、あの何回かって言いませんけど、そこのところであのこうなんか官房長官総理のふりしてこういうね写真ね、やっぱりみんな撮ると喜びますもん。でもここは写真を撮ってもいいけど外には出さないで、まあそうですよね、絶対出さないでねって、もう出入りできなくなるからってそこまで、そうするとみんなね個人で楽しむのがいいこと、まあそれを秘書官が秘書官がそれを言わなきゃいけない秘書官は分かってなかったということですから、まあ、どうしてもありません。はい、はい、じゃ次行ってみましょう。はい、はい、公明の凄まじい権力への執着心と全国波及し始めた自公分裂ということで、3つご紹介いたします。まず1つ目、自公連立揺るがさず、トップ会談衆院小選挙区、共同通信の5月30日の記事です。はい、ちょっと読んでみてください。はい、岸田文雄首相は30日午前、公明党の山口那津男代表と官邸で会談した。公明が東京都内の衆院小選挙区で自民党候補を推薦しないと決めたことをめぐり、連立政権をしっかり保ち政治を揺るがすことがないよう継続していくと確認した。ということで、どうもこれ不協和音が聞こえてくるようなんですけども、はい、これやはりこの貸し借りみたいなのがあって、じゃあ今回ここでだから譲るから次回はこっちで立てさせてねとか、やっぱりそういうのがあると、でその調整がうまくいかなくて、揉めてちょっと亀裂が入ると、まあ、そんなふうな感じです、なんですよね、中尾先生。そうですね、まああの選挙協力の部分と連立の部分で、連立は揺るがさずっていう都合のいいこと言ってるわけですよね、でもこれ本音だと思うんですよ。公明党は絶対に権力は手放さないです、という姿勢で来てると思いますね。1999年に連立が始まってだけど、野党時代に自民党が下野した細川政権の時に公明党は一旦1年間与党やってるんですよ、でその時のうまさ
を忘れられなくて分党して新進党に入りながらでも紆余曲折してですね、まあ、あの政権にようやく1999年に返り咲いたんで、でその前を紐解くと、これ僕の動画で言ったんですけど、あの昔あの時事報壇ってあって、細川隆元さんと藤原浩太さんと、まあ、僕が小学校の頃ですけど、なんでこのおっちゃんたち朝から大声出して唾吐きながら怒ってるんだろうって父親がずっと見てて、でその藤原浩太さんが公明党の創価学会の何だっけ、ちょっと本を書いたんですよ。創価学会を切る、あ、創価学会を切る、うんうん、そうそう、でそれを学会の方がとにかく全書店、あとは流通機関までに圧力かけて絶対読ませないと、うん、でそれに当時の幹事長だった田中角栄幹事長が、あ、当時の公明党創価学会の指示を受けて同じように圧力をかけたと、うん、でその時は公明党が田中角栄に恩義を持ったと、でその代わりにそのバーターで竹入委員長が周恩来とある程度地ならしをして、日中国交正常化は公明党が段取りをしたんだけれども、田中角栄が総理になる、総裁になる、日中国交正常化の時の総理として歴史に名を刻むっていうことで恩を返してると、でこういうことがね、年がら年中入れ替わり立ち替わりあって、だけどあの伊神崎っていう言葉でね、よくやった神崎代表の時は、いやもう自民党と連立を組むなんてことは絶対ないって言ってたんだけど、ここはやっぱり自民党も公明党をなんとかこちら側に入れなきゃいけないっつって、地域振興権を公明党が提案したものを組み入れるよと。でそうすると本来反対するはずの公明党が野党として当時の自民党の法案に片っ端から賛成をするという貸し借りがまたいろいろ始まって、1999年のやっぱり連立につながるわけですよ。でここでですね、僕はもうそういう古くからの公明党と自民党の関係を見ると、公明党がおいそれと政権の座をね離れるなんてことは絶対ありえないし、国土交通大臣を手放さないですよ、うんうん、田中角栄の、まあ、利権をそのまま公明党が引き継いでるっていう、そういう流れも実際ありますんでね。だからここはね、本当にちょっとあの見守っていく必要は、どういう結論を出すんだろうなんか、だろうかと、僕も非常にあの興味深いところです、うん、ちょっと長くなってすいません。ちょっとこれね、3番4番見出しだけ読んでいただきます。はい、はい、見出しだけ失礼します。自公の東京28区候補者調整問題、広島3区にも波及か、公明が党現職を公認、自民広島県連は調整を受け入れず、中国新聞5月30日の記事です。もう一つ、愛知16区公明候補擁立の意向に自民県連が反発、納得できない、毎日新聞5月30日の記事です、うん、はい、というように、うん、なんか全国に波及しているようではあります、うんうん、はい、波及すればいいと思いますよ、はい、でもたまたま茂木さんは公明党とは、まあ、自民党の三役の中では比較的遠いところに、うん、まあ、ご自身も公明党から推薦もらわずに選挙をやられてらっしゃるんでね、うん、自分の足元は大丈夫だと。公明党と一回、ね、連立解消した方が憲法改正なんか進むと思うんですけど、一回議席が減ってでもね、であの日中国交回復の話が先ほど名越先生から出ましたけども、アメリカは6年かかって国交を回復してるんですよね。日本なんかあっという間に国交回復しましたから ね、 でその裏で誰が動いたのかとかですね、どれだけ利権があの入ってるのかと、でどこの政党がどういうふうに取り込まれるんだろうかとか、まあ、番組じゃ言えませんけど、相当あの根が深いですからね、この話。深いですよ。あと政教分離どうなってるんだと、うん、学会と公明党の関係といわゆる政策をどうやって追認してもらってるのかとかですね、表に出したら大変なことになりますよね、まあ、長尾先生にと出せないと思います。まあ、ODA ね、きっかけ中国に発展途上国と当時言われていたところに、ね、あの建設会社中国にどんどん持ってって、でキックバックをというような部分でね、これはね
あの田中角栄当時の日本列島改造論ってのも全部そうですから、うん、キックバック率が通常だったら 10% のところを日本このぐらい 30% ぐらいに跳ね上がって全部上に入ってくるとかですね、うん、そう裏で根回ししたのは本当でしょ。そうです、うん、本当です。だからそれを田中角栄引き継ぎで、田中角栄のいろんな利権やなんかも国土交通大臣が今引き継いでるかどうか知りませんけど、今まあキックバックなんての当時みたいなことはできないんでね、正直。ただどの省庁よりも陳情が一番多い省庁であることは間違いないんだ。うーん、入り口にね名刺のね箱がねどこどこでずらーっと並んでて、この中に名刺入れるんですよ。こんなねあの入り口にそのでどこの会社がどこの自治体が何回来たかっていうことで大体決まったりするんですよとにかくすごいんですよ。でそんなのね入り口に置いてあるね省庁なんて国土交通省だけですよ。道路を地域で作るときなんかすごいですよ。お金が補助金が出る、そして建設組合、建設組合はあのいろんな組合があるんですけども、それがまあ寄ってたかってどこの会社に落ちるかっていうのを全部国交省の地方整備局ですか、はい、あそこが管轄してますから。で、県員なんかには国交省の役人が若い時に派遣されてきて、でそことのパイプをうまく利用しながら、でお金がこうずっと降りてきますから、あのまあここあんまり言いづらいんですけど、この公明党の横の組織があるでしょ、はい、そっち側の地位がますます上がっていくみたいなね、もうアメーバーのように入っていってますから。うん、なるほどね。だから一度もういいですって言えばいいんですよね。そうですね。もうじゃあもうやめましょうと、やめましょうと、で憲法改正を他の政党と組んでやりますって言えば、あとは選挙で落ちる方々が反対するだけですよね。そうですね。公明党が支えてるところが、そうです。でもそれがなんか4割いるとかなんとかっていう話も聞くんですけどまあ50ぐらい議席を落とすんじゃないかっつって言われてるし、うん、でなんか報道ではね1万票から2万票って言うんですけど、うん、そんな少なくないですよ。もっと多いんですよ。それと私の選挙区は3万5000票ありましたから、うんうん、だって比例の数字足せばそのぐらいになりますよ、うん、あと10万票移すんじゃないんですか。まあね、まあ、それは、うん、多少はあるんでしょうけどまあそれはあの、うん、テクニカルな話なんで、どこにでも通用する話じゃなくて、まあ、僕のところはそれがどうもあったみたいですけどね、あの足し算引き算が合わないんですよ。やっぱある公明党っていうその組織とは別にして、公明党の中の先生はあの立派な先生もいっぱいおられる。多いです、公明党の議員は。で、あと学会の方々も本当に立派な方多いです。多いですね、うん、それ組織としてどうかっていうことですよでもね、多分ね山口那津男さんだけなんですよね、僕が聞いてるのは。石井幹事長は、まあ、元役人出身だし頭脳明晰だしお仕事もすっごくできる方で、で中国との利権というのは、まあ、山口那津男さんほどもうどっぷりではないっていう評価で、やっぱり公明党の中からもなんでそんな中国ばっかりあの思えるのっていう声を僕が聞いてますんでね、学会の幹部から。それはで、まあ、あれです、まあうん、まあまあもちろんですね、その個人は立派な人がいるというのはまあそうなんでしょうけど、うん、まあ、しかしその公明党というですね、この支持率自体はね全然小さい、うん、ところがでも実質自民党全体にをコントロールしうるというその構造は極めて不健全ですね。そうですね、うん、はい、ですから一回それは解消して、うん、でまあ、落ちる方はまあそれはもう落ちていただいてですね、そもそもそういう連立の政党に依存するというような形がおかしいんであって、うん、自分で戦える人だけが議員になるというですね、まあ、みそぎがあってもいいんじゃないですかね。はい、はいはい、ありました。ありがとうございます。さあそれでは次の、はい、次いきますね、はい、2つの、幻の安倍晋三とはということで、うん、前大阪市長松井一郎氏、幻に終わった安倍晋三代表&菅義偉幹事長の維新新党構想を語るスポーツ報知5月29日の記事です。はい、ちょっと触りを読んでいただけますか、はい、4月に大阪市長を選任した松井一郎氏59歳が政治家の喧嘩力、という本で激動の政治家人生を回顧している。大阪府議だった松井氏がなぜ橋本徹氏と組んで地域政党大阪維新の会、そして国政政党日本維新の会を作ったのか、
国政進出に向け水面下で当時野党だった自民党の安倍晋三元首相に代表就任を打診したことも明かしたということです。うん、実はこの長尾先生のツイートをお願いします。はい、長尾先生の5月29日のツイートです。同じ頃自民党から安倍元総理を中心とする勢力、私を含む民主党保守勢力で脱藩計画括弧30人ほどがありましたので幻に終わったと思います。我々も幻に終わりましたが、はい、ではこの辺で一つちょっと長尾先生ご説明いただけますか。松井一郎さんのこのお話というのは私も初めて聞きました。そういうことはあり得るんじゃないかなっていうことはよく理解できるんですけど、ただ当時自民党は下野していて民主党政権でしたので、で、まあ安倍晋三衆議院議員、菅義偉衆議院議員、全く無役の状態でありましたんで、で、まあ、僕は桜井よし子先生の、まあ、ご自宅で民主党の一回生議員として勉強会に声をかけてもらって参加してた、まあ、安倍さん中心とする方々と、でそこで、まあそろそろ自民党ももう焼きが回ってきたから自民党 の、 その安倍晋三グループと民主党の保守系のグループで、まあ真剣にこう考えたって話ではないんだけど、いや結構もう何遍も誰と誰とで合流したらいいかもねみたいな、そんな話をしてて、そしたらじゃ あの野田政権の時ぐらいですかね、夏場か6月ぐらいだったんですけど、じゃあちょっと新党作るみたいなこともやれたらいいよねっていうことを本当にね話してたんですよ。ところが9月になったら急に8月か安倍晋三衆議院議員が代表選に、代表選じゃない総裁選に出るっていう話になって、で総裁になられて、でその勉強会にちょっと遅れて来られた時に、あどうも総裁ご就任おめでとうございますって言ったら、あそれでね例の話はねあれはなしね、なしなしつって言って、あやっぱりこれでも絶対安倍晋三衆議院議員っていう人と一緒に仕事することはこれで永遠になくなったんだなって僕は当時思っていて、で、まあ、松井さんたちの大阪維新の会も、そういう話があって幻に終わり、僕らのも幻に終わったと。ただその時安倍さんは絶対に考えていたのは、 今っていうか亡くなられるまでもいつもおっしゃってたのは、自民党が変わらなきゃダメなんだよと、で自民党が中から変わらなきゃいけないから、まあ私と青山茂春さんと山田博さんとでやり始めた日本の尊厳と国益を守る会が自民党の座標軸になってくれたら嬉しいよねってことをいつも心の支えにねやってきましたけど、安倍さんはやっぱりまたよもや総理総裁に返り咲くなんてこと誰も思わなかったことを自分がやってみようっていうことで、大変な覚悟を持ってやっぱり総裁選に出たんだなっていうことを改めてちょっと振り返りましたよね、この松井さんの記事を読んで、なるほど、いろんな水面下でのいろんなドラマがあったんですね。外からでは変わらないという話です。でこの中に平沼武雄先生を中心とするね、グループが昔立ち上がる日本、そこに石原慎太郎さんも東京都知事辞めてですね、合流して保守政党を作ろうと、太陽の党っていう党ができたけど、たったの 4,5 日ぐらいで日本維新の会に合流して、それで、まあ、日本維新の会に合流した議員の中から立ち上がれ日本の旧の方々が次世代の党を作って選挙に打って出たけれども、結果与党にもなれず選挙全員が落選をして、保守勢力は外からはやっぱり何も変えられないということを証明しちゃったんですね。だからやっぱり自民党が内部から変わらなきゃいけないということを、まあ、僕らはその安倍元総理の意思だと思って引き続いて頑張っていかなきゃいけないなと思いますね。そうですか、なるほど、内部から変われるといいですけどね。だいぶね、だいぶ中もちょっと
傷んできてるようですから、うん、これね、頑張っていただかないとと思いますけどね。そう、分かりました。ありがとうございます。ありがとうございます。さあ、それでは次行ってみましょうか、はい、特集2です、はい、元陸将の戦争分析